2008年。リーマンショックか。あの時はひどかったよな。絶対に潰れないはずの銀行が消えてみんな路頭に迷ったのだ。世界中がお金というシステムそのものを疑い始めた時代。私たちのお金は銀行や政府が価値があると言ってくれるから価値がある。でもその彼らが信用できなくなったら、そんな絶望の中、ネットの掲示板にひっそりと投稿された論文があったわ。著者はサトシ・ナカモト。タイトルはピアツーピア電子キャッシュシステム。キャッシュ、つまり現金ってことか。そう。管理者に頼らず、私からあなたへ手渡しで現金を渡すようにデジタルデータを送る。これは金融システムへのアンチテーゼであり、革命ののろしだったの。でも管理者がいないなら誰が正しい取引だと証明するんだ。悪いやつが僕の口座に1億円あるって嘘をついたらどうするのだ。そこでサトシが発明したのがプルーフ・オブ・ワーク、仕事の証明と仲本コンセンサスよ。簡単に言えば、世界一難しい数読パズルを解いた人の言うことを信じましょうというルールね。マイナーがパズルを解くには膨大な電気代と計算が必要なの。不正な取引をブロックに書き込もうとするより、正直にパズルを解いて報酬、ビットコインをもらう方がずっと儲かる。人間の欲を利用して正義を守る。あまりにも美しい設計だったわ。なるほどなのだ。でもパズルを解いた結果ってどこに記録されるんだ。パズルを解いたマイナーがその時点での取引記録をひとまとめにしてブロックとして保存するの。そしてそのブロックを前のブロックにつないでいく。鎖みたいにね。だからブロックチェーン。ブロックを鎖みたいにつないでいくからブロックチェーンなのだ。でもね、この美しいシステムには一つだけ物理的な限界があったの。ずんだもん。もし世界中の人が同時にパズルを解いて同時に正解を出したらどうなると思う？どっちも鎖につなげばいいんじゃないか？いいえ、ビットコインのルールは一本道、チェーンであること。二股は許されないの。だから同時に正解が出たら先にネットワーク全体に広まった方が採用されて、もう片方は孤立ブロック、オーファンとして捨てられるわ。捨てられる？せっかく電気代かけて計算したのにもったいなさすぎなのだ。そう、ただの水の泡になる。しかも負けたマイナーたちはその間に解いていた計算が全部消えて、また一から新しいパズルを解き始めるしかないの。勝者以外は電気代も時間も全部捨てることになるわ。じゃあ世界中のマイナーのほとんどが毎回報われない計算をし続けてるってこと？そうなの。これがビットコインがエネルギーの無駄遣いと批判される理由の一つよ。でもそもそもその衝突は防げないのか？そこで考えられたのが、ブロックが生まれる間隔をわざと10分に1回まで遅くするという方法。パズルを解いた人のブロックが世界中に伝わってから、全員が次のパズルを解き始めるから衝突がほぼ起きない。でも10分待つのは遅すぎないか？そうなの。しかもパズルを解いたマイナーが待っている取引をまとめてブロックに詰め込む仕組みだから、1ブロックに入れられる量には限界がある。取引が増えるとマイナーは手数料が高い取引から優先してブロックに詰め込むの。マイナーにとって手数料も報酬になるから、高い順に選ぶのは当然よね。だから混雑すると手数料を競り上げるしかなくなる。それが混雑時の手数料高騰の正体よ。早くもない、安くもない、それが金庫になった理由なのだ。セキュリティを守るためには早くできない。ブロック生成を早くすれば衝突が増えて孤立ブロックがどんどん生まれる。孤立ブロックが増えるということは、それだけ多くのマイナーの努力が報われずに捨てられるということ。割に合わないと感じたマイナーはネットワークから離脱していく。参加者が減るってこと？そう。ネットワークを守る人が減れば減るほど、悪意ある攻撃者が全体を乗っ取るのに必要な計算力が少なくて済む。つまり攻撃しやすくなるの。早くするとマイナーが減ってネットワークが攻撃されやすくなるってことなのだ。そう。だから早くしたくても早くできなかった。これがサトシ・ナカモトでさえも超えられなかったかで、結果ビットコインは現金ではなく動かせない金庫になったのよ。そうか。サトシは現金を作りたかったのに
仕組み上どうしても金庫になっちまったのか。なんか切ない話なのだ。サトシは2011年4月に姿を消したわ。世界の主流はビットコインは価値の保存、ゴールドとして使えばいいという方向に傾いていったわ。サトシが夢見たピアツーピア現金への道は少なくともメインチェーン上では遠のいていったの。でもね、積んだもん。サトシが消えた数年後、ある大学の大学院生がこの捨てられるブロックの問題に気づき、一本道じゃなくていいんじゃないかと考えたの。鎖なのに一本じゃない？どういうことなのだ？捨てられるはずの努力をすべてすくい上げ、網の目のようにつなぐ。そうすればセキュリティを保ったままビットコインとは比べ物にならないほど速くなれるはずだと。その若き天才の名はヨナタン・ソンポリンスキー。おい、ここで終わりかよ。そのヨナタンってのがまさかなのだ。続きは次回。あ、言い忘れてたけど、技術の話はするけど投資の判断はあなた自身でね。